玉蘭が匂い、強烈な陽光が照りつける南の古都、台南の初春。芸術を忘却した町、台南。僕たちは徳さらにそう呼んでいる。それが僕たちの最大の恥辱であることをも僕たちは知っている。この島の文学する友は台湾文学なる虚しい文字にとらわれて自分が和文を使用して書いていることを忘れがちである。日本文学から離れた別個の台湾文学が存するかどうか。思い出に流れる涙。